これ買って半年もせず新製品が手出し、あっちの方がデザインが理想だ。あ、もうこれ飽きてる。そう、もうちょっと剥がれてるし、新しいのでも買おうか。なんだかよくわかんないけど新機能もついているらしい。売り切れ続出でちょい出しじゃみんなも買ってんだからこれで間違いないね。商売人の簡単にまんまとかかってんじゃない。手のひらでよくに劣るわやつに人形を手足に巻きつけられた糸ほどいて自分で決めてゆけ。熱狂的ファンを抱えた有名なアーティスト、毎度ランキング上位に乗っている。今回も最高の作、この方が一番すごいの。他のアーティストなんて知らないけどこのアーティスト売れるちょっと前から私何気なくチェックしてたの。ランキングに乗ってヒット飛ばしてみんなはどうせ売れてから飛びついたでしょ。どいつもこいつもお前も全部同じもんでしょ。さあ胸を張って誇れよ不終止の捕虜。やらないか時間にがんじがらめの自由の手を自分ぐらい持ってゆけ。見払ってそんな嫌だってどうでもいいんじゃない。首を引かれた時それは我ら大好き。力つないだ鉄製の首を断ち切って自分の上桜